はい、先ほどのですね、はい、先ほどお話している今商売やってる方とかこれから開業を考えている方のね役立つ、はい、これからの商売におけるリアルの価値の話。いやそうですね、リアルの価値ですね、リアルの価値の話なんですが、はい、やっぱりね、あの一方でこう今リアルの価値っていうのに目を向けてそこをきちんとこう高めていって、そこにこう商売のねとしての付加価値を、はい、まあ、つまりお客さんが惚れ込む、はい、そしてお金を喜んで払う、はい、価値をそこに作っていくっていうことから結構世の中の商売やってる人とかビジネスパーソンが離れていってるのでね、はい、だから私はねここにこのウィズコロナ、アフターコロナの社会の中で機会がチャンスが生まれてきてると思ってるわけですよね。あそこにむしろチャンスが生まれてる、だから離れてるもん。まあ、例えば、はい、またさっきの車の話をするんだけど、はい、一応また管巻いてるわけじゃないのでって言っておきますが、はい、まあ、そういうさっき前半でね申し上げた、まあ、状態に私今置かれてるじゃないですか、はい、修理出してて、そうしたらそのディーラーさんの見知らぬ女性から電話がかかってきたんですよ、はい、そしていきなり何を電話口で言うかというと、まあ、その留守録だったんでね、はい、留守録に収録されてたんだけど、はい、何を言うかというと、あのお客様のお車は6月が車検でございますと、でよろしければあの当ディーラーで車検ご予約いただければうんぬんとか、あら修理出してるわけですもんね、修理出してるしかメドがついてない状態よ、はい、いやあなたのところの工場に入ってるんですよって、いやもしかしたら車検の時期まで入ってんじゃないみたいなね状況を名乗りかかってきたんですよ、はい、そしてこう見知らぬ女性の極めてたどたどしい電話口調を考えると、はい、あこれはいわゆるテレフォンセールス部隊だなとこう、そうですね、我々専門的に伺い知るじゃないですか、はいはい、で多分こうデータバーッと出して、そうですね、次の月とか次の次の月とか、はい、車検時期が迫ってるお客様に、ね、連絡取って、はい、で入庫率上げるみたいなね、はい、いやこれ論理は分かるんだけど、はい、いや僕の車入ってるんだけどそうですね、よくじゃないですか、そうですね、はい、だから何を言いたいかというと、はい、別にその電話でのアプローチだったり、はい、顧客データ管理が間違ってるって言ってるわけじゃないんだけど、はい、今の話ってまず私というお客様の情報が共有されてないじゃないですか、そうですね、はい、でそういうことをなしにこういうことをやってるってことはやっぱり単にノウハウ的にというかね、ハウツー的にこういう管理システムを導入して、ね、はい、もうテレフォンのオペレーターの女の子を置いて、はい、もう何ならそれ外注でもいいですと、はい、でこういうふうにやったら入庫率がこう上がってっていう、もうそういうところにフォーカスしてると思うんだよ、はい、だからここで言ってる価値というものを生み出そうとしてるわけじゃなくて、でも世の中の多くの会社がこっちに流れてるじゃん、そうですね、はい、でこういうのをともすればマーケティングオートメーションと言ってみたりしてるじゃん、はい、で僕は言っとくけどマーケティングオートメーションは全く否定的じゃないよ、はい、で会員さん私どもが20年余り主催しているワクワクマーケティング実践会の会員さんたちにも必要なことはデジタルトランスフォーメーション DX しなさいと、ね、いうことを言ってるし、はい、それは果たしている会員さんもたくさんいますよね、はい、だからそこで業務効率を上げるのはいいんですよ、はい、だけど自分たちの商売がお客様に対して与えられるものだったり提供価値というものを中心に考えて、それでその中で理に沿ったものは DX しましょうって話じゃないですか、そうですね、だからこんな唐突なテレフォンアプローチがやってくると、はいはい、まあ、それは端的には一顧客としてサービスダウンだなって、また価値を下げちゃってます、下げちゃってる、明らかに、はい、下げちゃってると思うし、はい、いや私はこういう性格だから、まあ、それリアルで電話取っても多分電話口で切れないけど、はい、これこう精神状態がねよろしくないお客様によってはね切れるよ、これ怒りますね、お前のとこの交番に今入ってて、しかもいつ治るか分からない状況でもう2ヶ月も預けてんだよみたいに言う人いるかもしれないじゃん、はい、っていうことだと思うんですよ、お互いに良くないにもかかわらずこういう状態で、はい、例えばそういう文脈で言うともう誤った DX というかな、あそうです ね、はい、自分たちの多少ビジネス効率は上がるかもしれないけど結局長い目で見ると提供価値を下げていって顧客を失うというようなことが進んでるんだよね世の中で、それがさっき言った、はい、いやそこを反面教師としてみるとチャンスかもよっていう、あなるほど、あそういうことですね、どんどん向こうはサービスダウンしてるんだもん、提供価値下げてる、はい、しかもここはちょっとね私たちの仲間実践家の仲間たちにも今業種によっては厳しいところなんだけど、まあ、コロナ禍じゃないですか、それでまたもやこれを今取ってる今日現在、はい、ね、緊急事態宣言、そうですね、まだ、はい、もう一部地域には発出されておりますが、はい、まあ、こういうことがこうだらだらとねこうやって続いて
行きますと、まあ、行ってるわね今。そうすると今こうリアルなビジネスを飲食店とか旅館業とかやってる人たちのマインドの中ではやっぱもうこれ持たないんじゃないか、これ以上ずるずるいっちゃうと我々こうやって頑張ってやっててもやっぱりもうこれ以上頑張ってやってても無理じゃないかっていう気分先行きがそうですよね、なってくるじゃないですか。でその中でまたこう論調としてはいやもうこれからの世の中デジタルだしもうリアルな店はまあ先ほどの銀行でもそういう論調があるらしいんだけどもう効率悪すぎるからもうどんどんやめていきましょうみたいなね、だからこうリアル店舗をこうというビジネスを諦めていくような風潮があるじゃないですか。でこれも本当は世の中の真なるところはこの今撮ってる話の前編の最初の方に言ったように本当はリアルの価値っていうものがそう簡単に人間の脳にとって価値のないものに変わっていくわけではないから、別になくなってないのよ人間にとってリアルの価値は、だけどこうやってもうリアルは効率悪いしもうやめとこうやめとこうみたいな感じになったりもう諦めるしかないかなっていう風潮にどんどんなっていくと、減っていくでしょう。あーそうですね。だからこれもそういう文脈から見れば機械かもしれないんだよね、減っていくわけだから。どうかこれはちょっと惜しい、あまりにも惜しすぎることなので、ちょっとここで申し添えておくんだけど、今世の中にリアルならではの価値を例えば提供できているお店ってまだいっぱいあるんですよ、だけどそういう人たちが、まあ、例えば私たちワクワク系の理論とかメソッドってのは今うちの会員さんが現実このコロナ禍でも結果を出しているように、そういうリアルの価値を例えばですよ、その一つの例としてリアルの価値を提供できているお店なんかをやってる方にとってはこのコロナ禍にあってもそのリアルの価値がものすごく生きるタイプの理論と実践手法なんですよ。そうですね、だけどやっぱりそうじゃない理論や実践手法と比べると、まあ、我々はリアルを生かされるけど、そうじゃない理論や実践手法の多くはそのリアルならではの価値を生かせない方向にあるんだよね。でそのワクワケを例えばワクワケのようなものを知らないがゆえに、どんどん諦めていってる人がいるわけじゃない。そのいいものを持っていてもってことですね。うわそうですね。今みたいに一方では間違った DX などなどで、そのリアルせっかくリアルの価値を提供できるのにどんどん下げていってる会社もどんどん増えている、一方でコロナ禍によってちょっとこれは辛い話でもあるけどそのリアルの価値を提供できているような人たちもどんどん諦めていく、だからリアルの価値を提供できている人たちやあの今すでに気がつかないかもしれないけど持っている人たちとかそのこれから開業しようとする人がそういう素養があると、リアルの価値をちゃんと大事にして、そこを見つめてちゃんと提供できるビジネスをやれる素養があるという人たちにとってはこれチャンスなんだよ。あそうですね、どんどん減っていっちゃってるわけですね。減っていっちゃう、これ両面で減っていくんですよ、まあ、減ってるんですよ、もうここ以前さんの借り換え問題と私の車問題にも、もう象徴的に表れているように ね、どんどん減ってるんですよ、これ一つね、肥前さん興味深い話をね、ちょっと思い出したのですると、もっとあの平和な時期の話ですけど今からもう随分前に、私が知り合ったとある人形のお店の方がいて、人形店ね、五月人形とかひな人形、まあ、五月人形とひな人形がほぼほぼ商品っていう方がいらっしゃって、その方地域ナンバーワンだったんですよ、だけどどんどん同業者が減ってる業界なんですよっておっしゃってて、人形全体としてはそうでしょうね、だから子供も減ってるからね、でひな人形と五月人形誰が買うんやって言ったら飾らなくなってますし、ね、飾らなくなってるね、まずそれはもうだいぶ前からね、こうお家がダウンサイジングされてきてスペースないということで、コンパクトにコンパクトにっていう、なっている中で今度は少子化、なのでこう絶対数が減ってると、だからまあどんどん廃業してると、なのでその方は人形が好きで好きでたまらなくてその商売やってるだけど、もう割と地方の方でやっておられるんだけど、最高発その地域では一番最後にできた人形店なんだけどもトップなんですよ。すごいですね。でそれはその方おっしゃるに、まあいろいろとあの私たちから聞かせていただいても、なるほどそれはいいですよねって具体的なお考えや施策があるんだけど、もう一言その彼が言ってたのは、いやもうどんどん減ってるので、いいんですよって言ったわけ。なるほど、つながりますね。同業者減ってるのでっていう、で私たちが圧倒的なものを提供すれば、もう私たちは大丈夫っていう。なるほど、そういうことをおっしゃったね。他で買うところがどんどんなくなっていっちゃうわけですよね。そう、だからこれは両方ね、まあ、彼はもう一回言うけど大事なことなので、その非常に考え方も
まあ、この今日の文脈、言葉遣いで言うと、リアルの価値を生かせる、とってもワクワク系的なやり方をなさって当時いらっしゃったので、結果的に同業が減ってなくても多分選ばれる店になっていくから強いと思いますよ。だけどその上で同業が減ってるので大チャンスですね。だからもうダントツになっちゃったんですよ。なっちゃったすでにね、結構な地方で大きな都市なんですよ、すごいナンバーワン。でそもそも彼が開業したのはその県のもっと地方の町で、そこではご本人曰く地域シェア100です。はあ、すごいですね。もう地域でひな人形、五月人形を買う人は全員そこで買う。すごいですね。でやっぱりね、私も実践会発足当初に、そういう方と詳しくやっぱり現地でお話聞かせていただいたりする中で、やっぱその一つ我々の道の正しさを確信させていただいた事例でもあったわけですよ。そういうことだね。で従来の競争戦略の中では地域シェア100、まあ、サービス業で地域シェア100ってことはありえないっていうふうに当時、まあ、今も言われてるかもしれないけど、当時もすごい言われてたけど、なってるじゃんこの人って言ってますね、現実に。それはもう私にとって非常にシンプルな答えだったね、つまりその圧倒的に選ばれる店になれば、同業者が別にいても地域シェア100になるっていう、もう明らかな事例、まあ、その後うちの会社さんの中でいっぱいそういう事例あるね。でここに来て話戻るけど、周りがどんどんリアル価値を提供できるお店が、まあ、今お店話だけど、お店だけの話じゃないけど ねこれは、どんどん減っているという状況です、でこのコロナ禍でもっと減っていく、いやここはね機会かもしれないよね、そう思いますよね。